浅草の和菓子屋さんの西村さんにお邪魔しております。西村さん、今日はよろしくお願いします。いらっしゃいませ、よろしくお願いします。はい、お願いします。もう本当にね、いろんな和菓子が並んでて、もう見てるだけで楽しくなっちゃうんですよね。コンペイトーだったりとか、あのここに羊羹とかね、あと気になったのがこのカステラ。そうです、ね、これすごいですよね。こんな大きいカステラって私見たことないんですけど、はいはい、もうこちら結構創業当時からずっと出されてるのかな、はいはいはい、あ、創業安政元年、はい、安政元年、はい、安政元年、はい、え、もう一回ですか。はい、安政元年。安政元年、はい、ちょっと私初めて聞いたかもしれない1854年で160年ぐらい、160年前からこのお店、はい、老舗の中の老舗ということで、その、安政元年からこのカステラは？そうですね、カステラはその後だと思うんですけども、はい、まあ、うちはこちらのクリームシヨーカンというのが一応メイン。クリームシヨーカン、はい、クリームシヨーカン、はい、じゃあちょっとクリームシヨーカンちょっと見ていきたいと思います。こちらですね、はい、はい、クリームシヨーカンって、はい、見てもいいですか。他の羊羹とこうどう違うんですか。こう羊羹の中に、はい、あの羊羹は、はい、あの練り羊羹と蒸し羊羹、はい、で練り羊羹と蒸し羊羹があるそうです。蒸した羊羹ですね。蒸し羊羹ですね、はい、で練り羊羹は、はい、あの砂糖がたっぷり入ってるんですけど、はい、こちらの練り、あの蒸し羊羹は、はい、あっさり仕上がってるんで、あまり日持ちがしない。へえ、はい、お早めに召し上がる。羊羹に2つ種類があったのも知らなかったです。練るのと蒸すのとの違い。練るか蒸すかの違い、はい、こっちは蒸してる方ということで、はい、やっぱ見た目もすごい可愛いですよね。はい、蒸し羊羹、はい、ちょっとぜひ後でなんか緑茶と一緒にいただきたいなと思います。はい、あとね、ここにね、うぐいす餅っていうのがすごい気になったんですけど。お正月のお菓子で、まあ、花びら餅とうぐいす餅。花びら餅は1月だけ。あ、そうなんですね、はい、でうぐいす餅は2月の中旬まで。あ、そうなんですね、はい、そしたらこっち今限定ということで。そうですね。へえ、かわいらしい。中に白味噌あんが入っているということ で、はい、こんなにたくさん和菓子が並んでるっていうのも珍しいですよね、はい、こっちにね、ぜひ見てみてほしいのがこの梅。梅とかもめちゃめちゃ可愛いんですよ。全部これはこちらの。そうです、あのこういう飴とかおせんべいは作ってないんですけども、はい、こういうものはすべて裏が工場で、裏で作ってるんですね、はいはい、どうぞお召し上がりください。 ありがとうございます。すごい華やか。うぐいす餅と練り切りの梅でございます。うぐいす餅と梅、めちゃめちゃ可愛い。本当に見てください。じゃあちょっとこれいいですか。いただきます、うん、じゃあちょっと梅の方からいただきたいなと思います。ちょっと待ってくださいね。いけるかな。よし、じゃあいただきます。うん、梅あのこれは練り切りといって、で、あの、はい、白あん、白いあんこに色をつけてこういう形にして、でこっちにもこのお餅がちょっと入ってるんで、こういう細工ができるように。なるほど。これがまあやっぱり季節によっていろいろ変わるものでして、うん、はい、すごい、これアートですよね、日本の。そうですね。ねえ、和菓子って本当素敵に、この切ったところの断面まで可愛いっていうところで、ちょっと女子としてはキュンときちゃいます。じゃあちょっとこっちのうぐいす餅の方もいただきたいと思います。はい、ザクッといかないと切りづらい。わかりました。はい、お餅なんでね、はい、ザクッといってみたいと思います。はい、はい、思い切って。いけるかな。はい、ちょっと切れないかもしれないので、私このままいっちゃいます。いっちゃう、はい、じゃあうぐいす餅いただきます。うん、うん、ものすごく上品な味です、はい、そうですね、うん、あの牛皮というお餅を使って、うん、いわゆるこれも春のお菓子ですね。
なんか中のあんこが甘すぎなくて、めちゃめちゃ上品な味。なんか結構ずっしりくるのかなと思ったんですけど、食べてみると意外とあっさりしていて、ものすごく美味しいです。はい、3つぐらい食べれるかもしれない。パクパクいけちゃいそうです。じゃあ残りちょっとこれいただきたいと思います。本当美味しいんですよ。うん、豪快に、豪快に。おいしい。皆さんもぜひ西村さんに季節の和菓子をいただきに来てください。お待ちしております。